が誇る素晴らしいアーティストがいるのよ。ブザウの数ある工房の中で最も有名なのがこちらのコマンデザイン。中を覗くとベテランの職人さんたちが忙しそうに吹きガラスの製作を行っています。この工房のオーナー、ガラス工芸作家のミシュコマンさんは、ルーマニアが社会主義政権だった頃から国営ガラス工場のデザイナーとして活躍。高い技術を持つコマンさんの手にかかれば、丸かったガラスもあっという間に形を変えていきます。ブザウの街では、古くから世界的に有名な芸術家エミール・ガレのスタイルを受け継いだ作品を数多く制作してきました。ガレのスタイルは、彼が愛した自然界に生きる植物や昆虫、四季の風景を平面的に表現しているんだ。その絵柄が浮き上がるランプには高度な技術が必要とされるんだよ。そんなガレの技法を生かしたコマンさんのオリジナル作品もとても美しいのよ。ルーマニアが誇るガラス工芸作家の作品とは、まず特殊な薬品を組み合わせて色付けを行った後、熱したガラスを木型に入れて形を整えます。やばい。そこへさらにコマンさんがあるものをイメージしながら細やかなガラス細工を慎重に施していきます。私の作品のテーマはルーマニアの自然の美しさ、それを立体的に表現したものなんだ。ルーマニアの名産ブドウをモチーフにしたコマンさんならではのガラスアートでした。